皆さんこんばんは、中村舞です。そう、今日はねフラワーフェスティバルでした。ありがとう、たい焼き。ちょっとだけ編んでます。ベレー帽今日かぶってた。なんか新制服はなんか普通にリボンのこんなワンポイントの髪飾りとベレー帽があるんですよ。2個あるんですけど、なんかベレー帽はなんかライブの時は結構かぶりたい人はかぶってもいいよみたいな感じで、まあ、数には限りがあるんですけど自由で、で今日なんかそう衣装さんが結構かぶるってそうなんか聞いてくださって、でそうなんですよ、ありがとうございます。そうアーサーでかぶってる人もいるんですけど、じゃなくってそうそうライブは、うん、結構自由なんで今日かぶりました。ベレー帽本当は何ですか、まとめ髪一個にまとめようかなと思ったんですけど、ベレー帽珍しくあったので、はい、初見さんありがとうございます。中村舞です、愛媛県出身です。ありがとう。ベレー帽全員分はないっていうか、みんな基本こんなリボンの髪飾りがついてます。私もリボンの髪飾り持ってるんで、そうなんだ、じゃーん、いでめっちゃ可愛かった、嬉しい、ありがとう。フラワーフェスティバルめっちゃ楽しかったです。もう何ですか、カーネーションステージ、大きいステージに久しぶりの出演で、もうファンの方もその声も出せるステージ、声出しありのステージが、もうあの感じがすごい久しぶりだったので、そうめっちゃ楽しかったですね、ありがとう、ありがとうございました。そうそれ結構ね、シティホテトもずっと何ですか待ってくださってた方もそうたくさんいらっしゃったり、何ですか初めて見たよって方とかもね、そういらっしゃったり、すごいなんかお祭りならではって感じがしてすごい嬉しかったです、楽しかった。お披露目の時思い出した？そうだよね、なんかお披露目がそうなんですけど、そうフラワーフェスティバルだったんですけど思い出したよ。あとねあのステージといえばね、デニム制服2年目、私が ST 入って2年目かな、デニム制服で立った時があったんですけど、めちゃ暑かった時思い出したわ。そう長袖に長袖ジャケットみたいな、長袖シャツに長袖ジャケット初デニムみたいな、めっちゃ暑かったの思い出した。いやあんなああいう時もあったなみたいな、そう暑なんかね、あれはね、デニムはなんかデニムは最初硬いじゃないですか、でこう履いてったりして着用してどんどん柔らかくなるじゃないですか。でもあれの時が初めてだったからめっちゃまだ硬くって、そうちょっとねカチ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 でした。全部デニムなんだよ、デニム制服最近見ないな。
まあね、雨がね降らなくてよかったです。なんか終わった後に雨がなんかちらほら降ってて、そうギリギリ耐えてよかった。ゆきありがとう。昔の制服着ないのか。あんま着ないね。うん、着ないね、あんまり。歴代制服、うん、着ないかもどうだろう。終わって15分くらいで雨降り出した。あ、結構なんかギリギリでしたね。よかったよ本当に。フラワーフェスティバルはボタニカル衣装が強い。あ、ボタニカル、あの花フラ、あのあれですね、花柄ですね。可愛いよね、あの4色あるやつでしょ。可愛いんだよ。私はピンク担当です。ピンク担当。あれはね、無観客だったの。フラワーフェスティバル無観客での。うちはどの辺まで見えた？後ろまで見えたよ。立ってる人のも見えましたよ。すごい、たくさんサイドにもいっぱい。そう、ありがとうございます。本当に本当に本当にめっちゃ楽しかったな。外のステージが好きなんですよ。めっちゃ屋台がいっぱいあった。行きたーいいいなーって思いながら。野外ライブです。そう、本当ありがとう。山中湖楽しみ。山中湖、山中湖出ますよ。山中湖、え、出るっけ。私出ますか山中湖ね。山中湖は今年もありますよ。ありがとう、バラもありがとう。あの富士山が見えるんですよ山中湖は。あの去年あの行ったんですけど、フェスで。そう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 、なんか富士山が見える綺麗な、もう自然たっぷりな場所。もうね、これがですね、去年の山中湖はもう本当にてんやわんやだったんですよ。もうすごくって、なんかね、ライブがどうっていうよりかは、その山中湖に行くまでが遠いんですね。結構本当に渋滞すごか、そうだよ、渋滞すごいし、あの結構こうバスだったかな、バスで行くのにめちゃくちゃ混んでて、渋滞してて、当日入りだったんですよ。で、そうそう、もうすっごい大変でギリギリだった。え、そうなので、着いたのが出演何分前だったかな。だいたいいつもね、フェスの日はリハーサルがないんですよ。なんか公演とかはリハがあるんですけど、やっぱフェスってなると他のアイドルさんもいらっしゃって、リハがあんまできないんですよ。なんでもう各自自分で確認して合わせるみたいな感じなんですけど、だいたいフェスの日は2、3時間前ぐらいには着くんですよ、会場にはね。なんですけど、その山中湖の日は道が混んでたのもあって、もう何分、やばかったんです。何分前、30、40分前ぐらいに着いたのかな。もうすぐメイクしてみたいな、髪の毛してメイクしてみたいな、
もうね、もうメイクさんももう仕上げないといけないから、もうもうやばい、やばい、みんなも顔のメイクもやばいめっちゃギリギリで、でなんかもうそろそろ移動ですって言われるんですよ。もうそろそろ移動ですって言ってもみんながまだメイクが終わってなくって、全然え、そうなんだかんだついてメイク時間が全然なくって、移動の時間も抜いたら、そのステージがまた離れてるので、その楽屋からバスで行ったりするので、いろいろ抜いたらメイク時間がもう30分もなくって、20分、20、30分、すっぴんでも大丈夫。いやそれが私なんとメイク完成せずに出たんですよ気づいてたかな、もうすごい、もう5割ぐらいのメイクで出たんですよ完成せずに出たメイク。そう、何も言われなかったけど5割ぐらいで出て、メイク間に合わなかったの、メイクがもう半分だけ顔メイク、いや違う違う、もうその5割っていうのはなんか、あの何ですか、やってない箇所があるみたいな、あの半分顔だけじゃなくてそのファンデーションはしてみたいな、でももう間に合ってない部分がいっぱいあるみたいな。そうなの、本当にもう やばかったの。スピ見てるから違和感ない。あるよ顔がもう5割ぐらいのメイクで出た。でも私今まで仕事でメイクが間に合わなかったのこれともう1回だけなんですよ。2回あるんだけど、仕事で時間がなくてメイクが間に合わなかったの2回だけ、それがこの1個フェス。もう一個ある、もう一個はねもう2割ぐらいしかメイクせずにほぼすっぴんで、ほぼすっぴんだった。そうなんですよ、メイクが間に合わないってあるんですよね。なんか言われたか、いや言われなかったけど体調が悪そうだった、なんかその何ですか、チークとか出なかったからリップとかだから体調悪そうな、なんか血色ないみたいな、映像化されてない？いやされてないね、写真は撮られたから写真は残ってると思う、探せば。ありがとうございます、言いません、どの時なのかちょっとどの時なのかは秘密です、みんながこれかなって思うやつで。皆さんありがとうございます、中村舞です。多分もう探せないと思う、難しいと思う探すの。今日大丈夫大丈夫、私メイクが早くなった最近、20分ぐらいでメイクできるの、早いんかなそれって、どうなんやろ分からんけど、そう20分ぐらいでできるようになった。ありがとう。たい焼き、新幹線で乗り過ごした時いやメイクしましたよ、お話し会の日でしょ、明日お話し会もうあの日は
絶望したけど、メイクはしないとって思って、みんなに会うから。そう、待ち時間があったんだよね、その新幹線が来るまでの。そうだから、そこでね、明日何の服か、明日はワンピース着ようと思ってます。なんでなんで、さあ着る服が決まんなくってさ、なかなかでさ、なんかお話し会の日程が出た時にさ、みんな結構決めるじゃん。でもそれができなくってさでさ、結構再販とかになった時にパッて決めるんだけど、この日は全然決めてなくって、6月11日。そう、パジャマはやる？いや、パジャマでもいいんじゃけどね、まだ全然何でも変えれる。私服今なんかある？見たいのなんかありますか？見たいのって言ってもさ、難しいよね、私服の指定。デニム？なんかね、下があんま映らんけどねそうなんよ、上結構、上がね、デニムの上はむずいね、なんかデニム生地のは持ってないかも。メンバーはコスプレたくさん持ってるそうですね。持ってますよ、もうみんなやっぱコスプレするからみんな持ってるね、うん、貸し借りできるみんなで、うん、私もいっぱい持ってるよ。合わせないの？誰かと？ああ、お揃いコーデやってないな。ん？コンシングルってこと？やってないね。特にやってません。ハート、ありがとう。まあ何かしら来ますね結局適当に、何かしら適当にではないけど何かしら来ますね。うーん、どうしようかな、迷うんだよね。適当っていうのはまあ適切なものを。本当にありがとうございます。お腹出しはね、うん、おい、え、うん、
反対言うでございます。どうでしょうね。なんかね、ちょいとね、まあなんかお話し会の日はいいのかな、なんかようわからんのよな私も。なんかねなんかね、なんか STU の服ルールみたいなのがちょっとあるんですけど、洋服ルールが。で昔の初期加入した頃の STU は本当にもういろんなものが結構 NG だったんですよ。もうロングスカートしかダメだったみたいな感じで、あの膝丈とか丈とかも決まってたり、そういろいろなんかあったんですよルールが。でも結構そのルールは膝丈はさすがにね、まあ、結構もうロングなものとかばっかり、衣装でもね、まあ、短いの着たりするから、なんか普通にそうなんかいろいろその初期からは若干ルールは改定されたっていうか変更はあったんですけど私が入った当時は結構ルールが結構すごいあって、そう今もないわけじゃないんですけど、でもね今はなんかどうなんだろう、なんか気はないんだよね気はなくって、でもね、なんかミニスカートも結構なんかミニスカートってどっからがミニスカートなんだろうね、よくわかんないんだけど、ミニスカートとかもなんかミニすぎたらダメみたいなのとか、なんかね、いろんなのがちょっと制限がちょっとあってね。そうで、なんかお話し会の日は自己プロデュースだからいいとか、なんかなんて言うんだろう、なんかダメの時といい時みたいなのがあったり、ちょっとそう境が難しいんですけど、研究生と違うか、いやーでどうだろう、わかんない、髪の毛は違うけど服はどうなんだろう、わかんないや。ミニじゃないと、いや難しいよね、どっからがどうなのかみたいな。ね。着たい服、いやそうなんよ、私もねちょっと抗ったりしますだっておしゃれだもんみたいな感じで、ちょっと難しいですけどね、そのこのラインが。怒られる。でもなんかねなんかレッスンの時に、なんかレッスンの時もなんか過度なのはダメですみたいな、でなんかお腹もなんかちょっとうんって感じで、あんまりうん、なんかレッスンの時にね結構みんなやっぱ自分の体型を見るからお腹をね、出したい、なんか起きちゃんとかもう、そのさ起きちゃんがねなんか明らかに丈の短い服に、あの中はちゃんとインナーを着てたんですよ。で起きちゃんどうしたんだろう、私夏の服お腹を出す服しか持ってないよねって言ってそうなんて、起きちゃんそうよねって、コンプラ大臣そうだから持ってないけんインナー着てきたわって、そう見えないようにインナー着てて
ね、お腹出てるの可愛いけどね。うん、ありがとう、たゆき。冷える？わかんない。お腹が冷えるって感覚あんま分からんけど。肩はいいと思うよ。いや、わかんない。まあ、何がいい？ありがとうございます。オフショルも禁止だった？なんでや。ノースリーブは、いいんじゃない？夏らしい。いいっすよね。いろいろ、そうですよ、いろいろありますよ、いろいろありますよ。風紀委員、風紀委員か。でもさ、だってさ、ダメですって肩出し NG、 肩をそういう目で見たなっていう気持ちにこっちはなりますよ。そんな思いで私はそんなことしてない、可愛いだろみたいな。そんなでそうなりますよ。まあね。ありがとう。ね、そう。この服、肩。怒り方？見て。涼しいの？服？うん。涼しさっていうよりは可愛いデザインとかで選ぶかも。お洋服は、うん、まあ涼しさも大事かもしれないけど。ありがとうパン。明日の髪型は、何がいい？逆にみんながじゃあ決めてよ。何がいいですか？いつもさ、いつも大体お話し会の日はなんか、まあ、自分で髪の毛やるんですけど、決まんなくって髪の毛が一個も。
まあ、服に合わせたいとは思ったんじゃけどね、みんな服見てないけん何も言えんよね。ツインテール、ポニーテール、ツインテール、ポニーテール、ハーフアップ、おろし、おろし、巻きおろし、なんだかんだおろしが多いかもしれん。まとめとかはちょっとできません、あの技術が自分になくて自分でできんのやけん。そう、前髪流すのやってみて、なんかお母さんにも言われたな、なんか前髪流すのやってみてみたいな言われて、もうなんか切ったばっかりなんですけど、切ったんですよ実は、メイクさんに切ってもらったんです、髪、前髪短くなった。前髪ね、あんまなんか短いのしかないかも。そう、切ってもらいました。眉毛もね、描いてもらいました、メイクさんに。クマ、ありがとう。でこだし似合わガチで似合いません、ほんまに、ほんまにね。メイクするときぐらいよ、こうやってしとるの。なんか ありがとう、ハートもありがとう。知的？え、嘘、頭よく見えるってこと？そういうこと？ちょっと今メガネしようかと思ったんだけど、ちょっとメガネがないんごゴーグルならあるんですけど、でゴーグル伊達メガネならあるわ。メガネはあっちにあります。ちょっと伊達メガネちょっと取ってこよう。浮いて、あ、痛い痛い、砂浜に寝そべるクラスメイ、なんちゃらららららら、ララルルリリリリペラロロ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 ロ。これね、見て、レンズなし、ギャル、マジギャル、
どう？これがいい。もう前髪がね流せんのよそもそも。もうちょっと伸ばさんとね。切っちゃったし。フレームが細かったらいい。あ、フレーム？メガネがね。メガネは顔の一部です。メガコンタクトなんですよ。そうそうそう。じゃじゃーん。コンタクト。眉頭。眉毛隠そう。これつけちゃうからね。水泳してる？水泳してない。なんでゴーグル？これ土入りのゴーグルなの。今さ、これつけたらめっちゃ見えたわ。目悪いんかな？マイナス6ですこれ。見えますか？なんかマイナス6。私マイナス6なんですよ。目めっちゃ悪くて。うん、コンタクトしてる。今回のゴーグルよく見えたの。うん、本当によく見えた細部まで。なのあるの初めて知った。なんかプール入る時にコンタクトの人ってなんかプールが普通の水じゃなくってなんか多分塩素かな、なんか入ってるからこうあんまり目に入るとよくないから、そうコンタクト入れてからのプールってあんまり多分推奨されてなくって、こちらの土入りのゴーグルをつけるのが良いと。ありがとうございます。ワンデー？そうだよ、ツーウィークとか絶対に無理なんですよ。私が毎日こまめにこうやってコンタクトを洗って保存できない。多分めんどくさがり屋だからもうそんなできない。洗うのコンタクトをね。なんでワンデー。おでんこ出すと雰囲気変わる。可愛いから綺麗になる？嘘。やっぱりこれが一番私にはしっくりくるね。やっほーみんな。チョリース。クレープ食べに行こう。パンケーキ食べ行こう。タピオカ飲んじゃう。ギャル。私のギャルのイメージじゃないけど、ギャル。
竹下通りでいちご飴食べに行こう。いちご飴でしょ。あとは今日プリ取り行こう。制服でね。あとは何があるかな。カラオケ。カラオケ。原宿？原宿？原宿と渋谷の違いがいまいち私まだあんまり。原宿と渋谷ってちょっと似てるよね。ギャルは何歌うの？うん、あたしさくらんぼ愛し合う君とつながってたい。フフフ。一緒。ギャルはこの辺でメガネかける。ここじゃなくてここ、ここら辺にしよう。でこうやって見る。そうなの？いや知らん、知らんけど、知らんけど。何歌ってた？いや私カラオケな友達といかんからわからんの。何歌っとんじゃろうね。教えてや。パンありがとう。私の学校帰りはマックか、なんかスーパーのパン屋さんによるか、なんだろうな、富士でプリ取りに行くか。富士のゲーセンでプリ取り行こうみたいな。そうか、マックで三角チョコパイ食べに行こうか、なんか薬局行くか。富士って何？なんか富士っていうスーパーみたいなのがある。薬局、なんかレディー薬局。これバリバリ地元でなんかレディー薬局っていう薬局楽しいんよ。めっちゃ薬局ね、もうなんずっと売れるぐらい薬局めっちゃ物色できます。もうずっと見てる。もういいね、これもいいね、これもいいね、薬局楽しい、薬局めっちゃ楽しい。あとはジョイフルで勉強しようって言って友達とジョイフル行くけど、全然勉強が進まん。ジョイフル、あ、なんだろうな、なんか言ってたかな。パン屋さんはよく言ってたんだけどな。ジョイフルはドリンクバー、え、そうよ、ドリンクバーでね、何回もドリンクバーを飲みに行ってスイーツみたいなの食べて、ジョイフル勉強する人いない？え、いるよ。もうテスト期間中のジョイフルはもう同じ制服の人いっぱいいたもん。あ、みんなジョイフルで勉強しとんやみたいな。
マック、あ、マックで勉強率も高いね。でもさ、私友達と勉強するとさ、勉強はかどらんのよね実は。やけんね。話しちゃう、いや話しちゃうっていうか、なんか友達も勉強してて、なんか自分も勉強してて、そしたらクラスのテストの平均点は上がるだろうから困るって思ってた。だからみんなが見てないとこでこっそり勉強した方がいいんじゃないかってなんか勝手に思いながらみんなで頑張ろういや、みんなで頑張ろうができん。なんかみんなも やったらもうみんな平均点上げないでよって思いながらでこっそりやることもしなかった。みんなでやめようよみたいな、テスト勉強やめようよ。抜け駆け、いや、あの抜け駆けすらできんかったよ。抜け駆けしたかったよ、できるならもう逃げた。ありがとうございます。全然勉強しとらんっていうタイプですか？全然勉強しとらんって言うし、本当にしとらんくて、でもテストの10分前にみんながなんか会話するその内容だけで多分10点ぐらい点もらってる。なになに、今の教えて、今の教えてみたいな、あのなんとかってなんとかだよねとかってさ、周りが話すんですよ。なんか〇〇って〇〇だよねみたいな、でその情報をみんなが10分間ぐらい喋るんで、それでなになになに、なになに、オッケーオッケーオッケー、覚えたわ今なになになにみたいな、で10点ぐらいは絶対あのアップしてます、みんなのおかげで。周りに話してくれるみんながいるから、どんどんみんなはもっと話してくださいみたいな。そう、めっちゃ分かるよね、このあるあるだよねこれ結構。ありがとうございます。いや、勉強全くしてなかったことはないんですよ。したけど多分そんなに課題とかはするけど、クラスの中の順位？いや覚えてない、何位だったんだろう、え、分からん、何位だったんかな、覚えてないや。出てたっけ、そんなの出てるか。なんかギャルじゃなくなった今。成績優秀、いや、なんだろう、なんか好きな教科は頑張れるけど苦手な教科は頑張れんみたいな、まあみんなそうよね、そんなもんじゃない。好きな教科はとことんやるんだけどね、苦手な教科はとことんせんみたいな、こんな感じ。やる気が出んくてね、苦手やけん。分かるとこだけやる
超わかるそれ。STU 内で6位あるね。でもね、あれよ、国数なんだっけ、国語数学、国語算数、え、何だっけ、あともう一教科、国語算数理科、理科か、あのそれはできたんじゃけど、あのそのさ、社会が来ると多分一気に落ちる。ちょっとできなくなります。多分教科によるんだと思う。やかんの、うん、から単語は覚えれるけど、なそれが何なんかがわからん、一個も。でも資料集とかは大好きと、なんか楽しい、見たら。算数と言ってる時点で、いやね、あの数学じゃなかったんよ、そのね、算数問題だったら小学6年生中1テストだったやん、意見小6までは算数なんですけど、そう、なんかイモースでやったのは算数だったよね、数学じゃなくて算数問題だった。でも難しいよ、難しかった、逆に難しいみたいなね、なんか頭使う、なんか公式とかまだ習ってないみたいな、逆にむずいみたいな感じで。ありがとう、たゆき。54分、え、ありがとう。だって昨日のタワーのお礼をここに今日置いてるんだ、ずっと。今からしようかな今からしていいですか。55分です、ありがとう。明日はお話し会です。どうぞ。え、ありがとう。じゃあまずは上万さん、ありがとうございます。昨日はなんか お茶パンダみたいなのもらったんですよね、お茶パンダギフトみたいな、なんでお茶パンダかけました、ありがとう。上万さん、もう一緒、悪そう、悪そうって何、パンダかわいいっしょ、あーって書いた。あー、ウエマンさん、ありがとうございます。続きましてじゃーん、難波のひざとさん、ちょっとこのなんかクリーム、なんだっけ、クマミツ、あんみつ、うん、なんだっけな、なんかそんなのもらったんですけどね、相当力入れて描いたんですよ。でもごっちゃごちゃになった白黒だからかな、なんかあんみつめっちゃ描いたんだけどね、今日ごっちゃごちゃになりましたね、これちょっと鍋みたい、確かに。難波の久人さん、ありがとうございます。具沢山、なんか張り切って書いたら寄せ鍋鍋みたいだよね。これはあんみつです、ありがとうございます。難波のひざとさん、ありがとう、ありがとうございます。これさくらんぼ乗ってんの、これみかん、あずきとゼリーと集合恐怖症の方すみません、あ、これやばかった今、ごめんね。
確かにギュってなってた。いくら。ありがたい焼き。57分。57分だってよー。ギャー。おやすみ。おやすみ、おやすみ、おやすみたい焼き、ありがとう。ちょっと誕生後りょんきゅうさん、きなぺこさん、けんじさん、みーさん、はやりんごさん、ゆずきちさん、東京のすわんさん、くまねパパさん、なんばのひさとさん、サンライナーさん、もとまちさん、あさかさん、ふくたろさん、ありがとうございます。ほんで明日は11時からお話し会です。で7時半からはサイン会をあのこのショールームでやります。また明日、また明日。明日会いましょう。グッナイ、グッナイ、ラブユー、おやすみ、また明日ゆっくり寝てね。明日ですよ、また。おやすみなさいませ。バイバーイ。